皆さんこんばんは、土の子ブラザーズのペペロンです。本日は植林場の作り方と制限ブロックについて解説していきたいと思います。よければ最後まで見ていってください。では行ってみましょう。レッツゴー。改めまして、土の子ブラザーズのペペロンです。今回は植林場について解説していきます。まず木を育てるにあたって植林場のパターンが今回は3つほどございます。まず1つ目、苗1つで育てられる木。2つ目、苗1つと制限ブロックを設置して育てる木。そして3つ目、苗4つで巨木にして育てる木。この3パターンがあります。注意なんですけど、今回はちょっとネザーの木は対象外になります。まず1つ目は白樺の木です。これは苗1つで制限ブロックなしで育てられる木になります。一番簡単で手っ取り早い木になります。苗を置く間隔は3マス置きに置いてください。苗の周りに光源ブロックですね、シーランタンやジャックオーランタンを置いてあげると湧き潰しの効果もあります。もちろん普通のブロックの上に松明を置いてあげても大丈夫です。めちゃめちゃ簡単なので、まあサバイバルの序盤だったりね、マイクラ初心者の方におすすめの木になります。次は苗1つと制限ブロックを設置して育てる木について解説していきます。これに当てはまるのがオークの木とアカシアの木になります。まあ制限ブロックとは何ぞやって話なんですけれども、制限ブロックというのは、木の成長をコントロール、制限するブロックですね。木が大きく成長しすぎたりとか、木が全然成長しなさすぎたりっていうのを、制限するブロックになります。制限ブロックに使用するものはガラスブロックだったり、シーランタン等の光源ブロック、またはハーフブロックなどをおすすめしています。土系のブロックだと制限ブロックにはならないので、そこだけ気をつけてください。先ほどと同様で、苗を置く間隔は3マス置きに設置してください。制限ブロックを置く場所は苗の真上8マス目と横に1マス空けて上4マス目に設置します。苗の真上は9マスや10マスでも大丈夫なんですけれども、原木が枝分かれしてしまう場合があります。アカシアの場合は真上の制限ブロックのみで大丈夫です。横の制限ブロックは必要ありません。こんな感じで育ちますと。次は苗4つで巨木にするパターンの植林場のご紹介です。巨木にする、苗は、松の木、ジャングルの木、ダークオークの木の3種類があります。松の木とジャングルの木は苗1つでも育てられるんですけれども、苗4つ植えて巨木にした方が、絶対的に効率がいいので、今回はそちらをご紹介します。苗を植える間隔は5マス置きに苗を植えてください。必ず植える時は4つ苗を植えてください。じゃないと、巨木に育たないので気をつけてください。で、掘り方としては、螺旋状に掘っていくっていう感じですね。こんな感じでぐるぐるぐると、こんな感じで3つの植林場のご紹介でした。ということで、ペペクラワールドに戻ってまいりました。で、植林場を作ってみました。こんな感じ。手前が白樺で、そのお隣右の方がオークの木で、オークの木の後ろが、アカシアで、その隣が、松の木の巨木用の植林場になってます。で、このワールドではまだジャングルのバイオームを見つけてないので、ジャングルの木の植林場は作ってないです。で、ダークオークの木はもう後ろにめちゃめちゃ生えてるので、植林場を作る必要はないという感じです。実際に植えていきましょうか。こんな感じで、あとはね、骨粉やら、あとは放置を削けば勝手に育ってくれると。オークの木も植えていきましょう。ということで、植林場の解説でした。いかがだったでしょうかね。マイクラでね、木っていうのはめちゃめちゃ大事なんでね、植林場を作っておくのもいいと思います。この他にもいろんな動画上げているので、よかったらぜひ見てください。 Twitter やブログもやってるので、ぜひぜひチェックしてみてください。ということで、すのこブラザーズのペペロンでした。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。